皆さん、こんにちは。西安防災部です。いつもご視聴いただきありがとうございます。みんな待ってる三峡ダム。このチャンネルでは三峡ダムの最新情報と中国を念頭に気になるニュースを詳しく解説しています。短い動画ではありますが、お付き合いのほどよろしくお願いします。3月26日、地上波では全く伝えられない三峡ダムの現況です。長江水利委員会によると、深夜0時の時点でダムの水位は165メートル36でした。おとといと比べると1センチの下げですから、ほぼ変わらず。なぜこうなっているのか、数字をもとに後ほど詳しく。ダムの貯水側から見ると、水位はこの辺りではないかと思われます。昨日の朝9時の時点、上流の観測所の流入量は毎秒5130立方メートルで、三峡ダムの流入量は毎秒7030立方メートルでした。差分については毎秒1900立方メートル。おとといと比べて上流の寸丹観測所はプラスの310、三峡ダムはマイナス370。前回は大きく落ち込みましたが、両観測所ともに少し落ち着いたようです。なお、最上流にある4電ダムのうち高架波ダムの放流量は25日朝8時の時点で毎秒1980立方メートル、前日とほぼ変わらずで非常に低い水準のまま、依然としてイレギュラーな状況が続いています。一方、深夜0時の放流量は毎秒7010立方メートル。単純計算すると 23% の発電状況で7基前後の発電用タービンが稼働しているのではないかと推測されます。ただし、それぞれのタービンはフルで発電することはないでしょうから、半分と仮定するなら14基ほどの稼働になるかもしれません。おとついの同じ時間帯と比べると大きく絞っているようです。湖南省水門水資源調査測量センター発表の三峡ダムに関する最新データを確認します。黒で示す放流量について一定のパターンを維持し続けてきましたが、ついに動きがありました。昨日あたりから大幅に絞っていることがわかります。緑のラインの流入量はここ数日大きな変化は見られません。これは推測になるのですが、流入量の一連の変化に合わせて放流量を調整したものと思われます。上流の観測所でも同様の状況であることから、しばらく三峡ダムへの流入量は今の状態が続くことになりそうです。再び放流量と流入量が均衡状態になったことから、水位は安定しています。西洋チャンネル。今後三峡ダムの水位がどう動くのか、これまでの実績と足元の状況をもとに見ていきます。2026年は比較的高い水位から始まり、今日の時点では165メートルをわずかに上回るあたり。運用上の上限から見ると、おおむね3分の2ほどの水準まで下げてきた計算になりますが、ここに来て足踏み状態が続いています。今は6月に向けて少しずつ水位を下げていく段階です。ダムの運用状況については、当局が安全に管理していることを広く人々に伝える役割があります。去年は目標の145メートルまで下げきれず、まさかの155メートルで反転しました。今年は何としてでも最低水準まで引き下げようとしているはず。過去の運用実績を見る限り、6月10日を目安に水位を下げていく流れになりそうです。きっちり目標まで下げきるか、あるいは途中で見切りをつけて、高い水位のまま維持するかのどちらか。今後の雨の降り方次第で展開は変わってきますが、現時点では当チャンネルとしては6対4で、予定通り進む可能性がやや高いと見ています。皆さんの予想はいかがですか？三峡ダムと最上流ダムの流量の最新の状況を詳しく見てみます。こちらは2月の初めから昨日までのそれぞれの流量を示したグラフになり、上が三峡ダム、下が高架波ダムになります。前回の動画では、最上流にあるダムで放流量を急激に絞った後、数日置いてから三峡ダムへの流入量が減少した件をお伝えしたところです。最上流の高架波ダムでは、旧正月の長期休暇で経済活動が落ち込む水準にまで放流を絞っています。このダムは発電がメインですから、
放流を絞るということは発電量を抑えるということに直結します。先ほど少し触れたように、三峡ダムの放流量にも動きが出ています。これまで頑なに一定量の放水を維持してきたわけですが、おとついあたりから急激に減らしていることがわかります。今の時期、洪水の対応はしていないので、三峡ダムでも放流量イコール発電量ということに。前回の動画では、発電不足になるのではとお話をしましたが、三峡ダムもということになると、そもそも電力需要が落ち込んでいるのではないかとちらりと思った次第。例のホルムズ海峡の件で、原油の流通が滞り、先物価格は急騰。中国では24日からガソリン価格が一斉に値上げされたため、深夜までガソリンスタンドに車が並ぶというニュースも流れています。また、石油製品や燃料の高騰により、工場が操業停止になっているという報道もあり、経済活動に影響が出始めている可能性も。全体的に電力消費が下がったので、ダムで発電する電気の需要も下がり、その結果、放流を絞ったということもあるかもしれません。順調に経済が回っていれば、発電量はある程度キープされるはずなので、いろいろあちらの経済に陰りが見られるのかもしれません。この後どうなるのか、引き続き、ネチネチと注目していきたいと思います。天気予報サービスのウィンディで、12時間の実績を見てみます。こちらは昨日の正午までの様子。先日三峡ダム周辺で発生した雨雲が下流へと流れていき、その後は日本でまとまった雨も降らせるという一連の動きになっています。しばらくこういった天気の移り変わりが続くかもしれません。次に、今後の予想を見てみます。長江のすぐ南側では、雨雲が発生しやすい場面が増えそうです。今日の三峡ダムの天気は最高気温が18度、最低気温が11度で小雨の予報。赤いマークが見られるようになり、局所的には大雨になるケースもあるかと。春先らしく、数日おきに天気が入れ替わるといったところでしょうか。番組の途中ですが、ここで臨時ニュースです。中国、外資に投資呼びかけ、李強首相演説、日本企業呼ばず、共同通信が伝えています。記事によると、中国の李強首相は22日、外国企業トップらを北京に集めて開いた中国発展フォーラムで演説した。国営通信新華社によると、各国企業が中国で安心して発展し、大きく活躍できるようにしていくと述べ、投資を呼びかけた。日中関係が冷え込む中、昨年参加した日本企業は招かれなかった。李氏は中国は経済の安定成長に努め、良好なビジネス環境を整備すると強調。外資企業に対し、差別的な待遇をしないと言明した。以上、中国、外資に投資呼びかけ、李強首相演説、日本企業呼ばず、についてお伝えしました。西安チャンネルです。今のニュースについて少しだけ。李強首相が外国企業に投資を呼びかけたという話ですが、内容をよく読むと矛盾だらけ。外資企業に差別的な待遇はしないと強調する一方で、隣国である日本の企業を招待から外しているわけですから、言葉と行動が伴っていません。聞いている側としては、あれ、何を言っているのだろうと首をかしげたくなります。最近、外資からの直接投資が激減しているという話もよく伝えられています。不動産問題や消費の低迷など、経済の先行きが不透明な中で、企業としては慎重になるのも当然といえば当然。いわば泥船にわざわざ乗り込もうとする経営者は、そう多くはないということです。そうした状況の中、外資企業に安心して活動できる環境を整えると呼びかけるのは理解できますが、政治的な事情で企業の扱いが変わるようでは説得力は全くなし。投資をしてくれという前に、信頼できる環境を示さなければ、企業側の判断はなかなか変わらないのではないでしょうか。自分たちの存在そのものが、投資への安心感を阻害していることに、まだお気づきではないようです。日本の気象状況について確認します。こちらは、今朝6時までの6時間のレーダーの実績。西日本の各地で雨を降らせた、大きな雲の塊が東に流れていく様子が見られます。ニュースによると、西から天気は回復とのことですが、東日本では雨が残る模様。大陸の方を見ていると、しばらく晴れたり雨が降ったりといった天気が続くのかもしれません。皆さんは、長江流域の絶滅危惧種と言われる、カラチョウザメという魚がいるのをご存知でしょうか。カラチョウザメは、
長江に生息する絶滅危惧種で、水中のパンダとも言われる古代魚です。三峡ダムの建設や環境汚染、過剰な漁業が原因で生息環境が悪化し、個体数が減少。あちらの政府は2021年から10年間の禁漁措置に踏み切り、他の貴重な魚も含め、保護を進めているようです。長江に生息するカラチョウザメは、世界で最も希少な魚類の一つとされ、その保護が中国の内外で注目されています。カラチョウザメは約1億4000万年前から生息している古代魚で、成長した魚は全長4メートルに達し、体重 500kg を超えることもあり、寿命は100年以上と長寿です。しかし、その生息環境が大きな変化に見舞われたことで、絶滅の危機に直面しているとのこと。個体数の減少の原因は、ダム建設や河川開発、乱獲、環境汚染が挙げられ、特に長江の上流に位置する三峡ダムの建設は、広範囲にわたり生態系に深刻な影響を及ぼすことに。ご存知の通り、三峡ダムは年間を通じて、長江の水位を大幅に変化させ、以前に比べて、流れの速度や水温が変わり、カラチョウザメを含む多くの魚類の繁殖や移動経路が断絶されました。魚の産卵場が失われ、自然繁殖の大幅な減少を引き起こすことになったのです。また、三峡ダムの存在が、ゴミの蓄積や水質汚染、泥の堆積を促し、魚類の生息環境に悪影響を及ぼしています。これらの問題で、長江の生態系全体が危機に瀕しています。カラチョウザメだけでなく、スナメリなどの生息環境が悪化し、自然繁殖が著しく低下しています。危機的な状況に対し、中国政府は2021年1月1日より、長江での漁業を10年間禁止する措置に出ました。これは、生態系の回復を促し、絶滅の危機に瀕する魚類の保護を目指した取り組みです。禁漁措置の導入は、カラチョウザメの自然回復に向けた重要なステップではあるものの、一方で、絶滅危機にある種の回復は、言うほど簡単ではありません。三峡ダム周辺の施設や研究機関では、カラチョウザメの養殖と人工繁殖が行われています。過去には、養殖された魚が下流で放流される試みも行われました。これは自然繁殖を補完し、個体数の増加を図る取り組み。例えば、今年の春には、数十万匹のカラチョウザメが放流され、生態系の回復と持続可能な繁殖を支援するための一環として実施されました。しかし、人工的に育てられた魚が自然環境で成魚になるまで生き残り、繁殖することは容易ではないようです。放流後の個体の生存率を向上させるため、最近では技術的な改良が試みられ、例えば、遺伝的多様性を確保した人工繁殖や、より適切な時期と場所での放流計画の策定などが進められているようです。国際的な協力を強化し、研究データを共有することで、絶滅の危機に立ち向かう方針とのこと。しかし、そもそも水質悪化やゴミ問題など、根源のところが解決されないことには、いくら人工的に数を増やしたとしても、成果は期待できないでしょう。そして、特定の種を急激に増やしたとして、それは別の魚の生態系に大きく影響しては何にもなりません。ちなみに、成長すると、カラチョウザメの体長は5メートルほどで肉食だそうです。プランクトンや小魚を食べるとのこと。まるで大きめのブラックバスをせっせと放流しているように感じるのは私だけでしょうか。ここまでご視聴いただきありがとうございます。この動画が良かったと思われましたら、グッドボタンを。ああも一つやなと思われましたら、バッドボタンをお願いします。YouTube の仕組み的に、グッドでもバッドでもアクションがあるのが良しとされるようです。お手数ではありますが、どちらでも結構ですので、一手間いただけると幸いです。引き続き、最新情報をお伝えしていきますので、チャンネル登録もよろしくお願いします。